卓球全日本選手権27日東京体育館。日本のエースが精彩を欠いた。初対戦の高校生相手に序盤からミスが続き、ネットインなどの不運も重なって流れをつかめないまま失点がかさんだ。第1ゲームを7から11で落とすと、第2ゲームも9から11、第3ゲームで7から11と取り切れず後がなくなった。第4ゲームは劣勢から12から10と挽回し、ストレート負けこそ免れたものの、第5ゲームも9から11と苦境を打開できず力尽きた。満身創痍で体に痛みも抱えていたといい、前日は痛み止めを飲んで出場したという。体が追いついてなくて1日で頑張ってスタッフに直してもらった部分がある。体的にはいい状態じゃなかったと明かしたが、たくさん寝てまた明日ダブルス頑張りますと前を向いた。大会前時点での選考ポイントランキング上位。早田ひなイコール164点、平野美宇イコール109点、柴田咲希イコール102点、石川佳純イコール87点、は23年世界選手権シングルス代表。